はい、こんにちは、こんばんは。おはようございます。あるです。天神の続きですね。よろしくお願いします。寝る。で、早速コメントありがとうございました。ねえ、俺このゲーム勝ったと思ったんですよ。もうできればねえ、中田さんとの秘密の花園みたいなねえ感じのイチャイチャムードが始まるのかと思ったんですよ。なーにこれ ごめんね、ちょっと俺口内炎が痛くてさ 余計滑舌が入ってきます。悪いっていうね。ねえ、そしたら何ですか？あと、タロットカードにも詳しいっていうね、タロットにも地震に気がいたよ。すごいね、みんな。ほんと物知り。いて、口内炎がいて、喋りたくねえ。ありがとうございます。そう、あるちゃんね、バベルの塔が好きなんですよ。何が好きっていうのはないんだけど、建物の構造とか、とにかくね、天に向かって、塔を作るっていう無謀なところとかね、とにかく好きなんですよ。で、じゃあまあまだまだ修羅場は続きそうですよね。でもさ、今ね、この2人の関係ってさ、リアルでは一歩間違えたら即ゲームオーバーになる感じのやつですよね。俺でもわかるよ、それぐらい。ね、10分考えちゃう俺でもわかるよ。で、選択肢がどっかにあるはずなんだけど、どこかな？これか？これか？あ、これか。体育の授業。ああ、一年女子もグラウンドにいるぞ。でね、もう一個、一番新しいやつ、ありがとうございます、コメント。ごめんね、後で喋ろう。寒い。寒いし。お、一年女子も外で体育。女子の体操服って、なんであんなに目を奪われるんだろう。まあ、男の性じゃないか？ホモを除いて。お、中田さんだ。僕に手を振ってる。あ、そうだよね。もう、お試しだけどお付き合いしてるんだもんね。どうしよう。手を振り返した方がいいのかな？え？あ、おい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 。ま、いきなりか。いいじゃん。付き合ってんだから、振り返してやろうぜ。ここ迷うとこじゃないでしょ。恥ずかしいけど、中田さんが手振ってるし、まずいよな。あ、お、気づいた。満遍の笑みに近づいてくる。あのさ、俺違う気がするんだ。なんか違う気がするんだ。中田さんも体育なんだ。ああ、なんかいつもの調子に戻ったか。あ、バー。はい。まずいよ、ちょっとこれ。この鉄は熱いうちに打てって言うけど、これやばいぞ、もう。熱くないぞ、これ。中田さんばっかり熱くてね、鉄はもうがっちりまっすぐになっちゃってる感じがするんだけど。それは、どうかな。どうなんだろう、このさ、なんで俺はあんこちゃんと中田さんのこの温度差があるのに、中田さんのバーだけがどんどん先に行くんだろう。いやー、褒めてくれてありがとう。あ、中田さんはね、ジャージ履いてるんだ。あ、男は何、体操服？いや、ジャージっつってね。ん？おう、はい。股下、短くね？こんなもんですか？女の子ってね、つって。やめろやめろ。俺、中田さんにね、そういう風になってほしくないのよ。え？あ、いや、どっちかといえばバカか、お前は。そうなんですか。じゃあ、ちょっと脱ぎますね。さ、ダメだって、こういう。ダメなんだよ、こういうさ、本が薄くなる展開は。あ、そこまでしなくても。ああ、そうかそうか。まあ、それなら許せるかな。いや、待て、それでもね、男の前でそれを脱ぐっていう行為だよ、まず。目の前で脱がれるとさすがに照れるな。周囲の目はもうほとんど中田さん気になってないのかな。でしょうね。着れば？
怖い。そうか。お、二度見。どうでしょう。隙のない三度見。ああ、うん。すごく似合うと思う。おかしいよ。上も脱いでもらっとけよ、とりあえず。おかしいよ、下だけ脱ぐって。本当ですか？よかった。サッカー選手でもなかなかないんじゃないかな。あるかな？ああ。もうちゃいま。それじゃあ、そろそろ。ああ、ありがとう。それでは、失礼します。自然に会話できたかな？まあ、あんこちゃんちょっと、ネガティブではあったけどね。いや、まだまだぎこちないよな。まあ、仕方ないよな。そうそう、今あんこちゃんは多分ね、努力の最中なんだろうね。中田さんにそのふさわしいじゃないけどさ、なんとか自信持ってやっていこうって頑張ってる途中だろうから、ちょっと応援していきましょう。よし、ありがとうございますね、コメント。2009年ぐらいの動画だよね、一番最初の動画って。うん、その方がね、またコメントしていただけるとは。あ、てかまあ見ていただけてたのかもしれないんだけど、その辺どっちがいい？中田さんと会話どっちでもいいか。あ、どっちも屋上か。どっちでもいいか。ね、2009年か10年頃からね、ギャルゲーやりてえなーって言ってて。2013年。先輩。このゲームをね、やらさせていただいております。甘噛み。ああ、中田さん、ごめん、なんで。喉が嫌だな。はい。はい。ああ、まだ慣れないな。ん？あ、何？今、お時間大丈夫ですか？ほら、中田さんから誘い出したもん。うん、大丈夫だよ。よかったら、何かお話ししませんか？すごいね。どうしたの中田さん。超ガツガツしてんじゃん。そうだね。ちょうど僕も考えてたんだ。本当ですか？気が合いますね。そうだね。これ良くないよ、あんこちゃん。普通に良くないと思うよ。やっぱり、ねえ、ここからね、ここからの、多分、ここからは、この主人公、花頭あんこちゃんの、成長ぶりをちょっとご覧にいただくことになると思うんで、よろしくお願いします。さあ、サポートは、私、Rがやっていく。ゴー！中田さんは何ラーメンが好き？俺醤油しか食えねえの。味噌もいけるかな。あ、ラーメンですか？いいとこのお嬢さんでもラーメンぐらい食うでしょ。あ、ごめん、自分がラーメン好きだから。あ、そうなんだ。いえ、大丈夫です。そんなに頻繁には食べないですけど、味噌ラーメンが好きです。おお、なるほど、味噌か。味噌もいいよね。それでお野菜が多めだと嬉しいです。あ、野菜が好きな健康的な子ですね。わかってるね。あ、そうなの。 ありがとうございます。よし、俺ラーメンだったらね、何具なんかチャーシューとネギぐらいでいいんだけど。さてさて、1,2,3,4,5。え、ハートの方が1個多いんで、ハートの方のイベントが起こるのかな、このままいけば。ちょっとよくわかんないけど、じゃあご楽。中田さんゲームとかしないのかな。しないだろうな。中田さんは少女漫画とか読む？あ、よく読みます。君に届けしかわかんないんだけど。あと夏目友人帳か。面白い？面白いと思います。最近は男の人も読む方が増えてきたみたいですし。やっぱね、イケメンなんだよね。
少女漫画に出てくる男ってこんなやついねえしみたいな、あの本当イケメンが多くて、あの顔じゃなくてね、性格とかが。そうなんだ。今度ミアの部屋のやつでも読んでみようかな。ぜひ感想を聞かせてくださいね。で、あのゲームなんですけど、結局ビータって、あ、PS ビータ、昔ね、忍び道やってくれっていう要望があったんだけど、ビータのゲームね。結局ビータって実況できるんですか？あの、こういう何？テレビとかパソコンとかにつなげるんでしょうかね。まあ、PS3 ちょっと買っちゃったんで、やれたのもちょっとビータどうなのっていう。ね、できれば俺ゴッドイーターとかもやってみたいんだけどさ。なんだこれ。行動か。へぇ。ちょっと、これ、あー、どうしよう。ここでさ、罰くれるとテンションが落ちるんだよね。俺さ、この、ターン4のところのヒント、隠し持ってたかな、俺。そうだ。確かね、説明書にね、よいしょ、よいしょ、よいしょ。なんか書いてあったんですよ。会話のヒントっていうのが。よいしょ。ごめんね、音うるさくて。確かね、どこだったかな。あ、そうそう。会話モードで会話がヒットしない、モテない男は、手札は世間話が一番左、アタックが一番右に来るように配置されています。すでにヒットしている話題があるなら、この法則性を利用して狙っている部分にどの話題がヒットするのかを予測しましょう。ということなんで、これ基本その世間話が全部左にセットされてるらしいんだけど、結構外してるところもあるよね。あ、配置されているだけで、全部が全部ね、用意されているわけではないのか。結局よくわからないんで、行動行こう。まさかテンションが落ちることはないでしょう。中田さんを褒めて場を盛り上げよう。あ、これまずい。中田さんってすっごく可愛らしいよね。そんなことないです。いや、女の子らしくて控えめな感じだし、すっごくいいと思うんだよね。ミヤと比べたら月とすっぽんだよ。いやいやいや、ミヤと比べたら永田さんに悪いか。ダメですよ先輩。でもありがとうございます。よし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 、なかなかいい感じ。よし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 、いいぞ。で、ここでもう一回多分行動を取ればテンション上がると思うんだけど、どうしよっか。恋愛行ってみる。ここで俺博打かける男なの。俺は失敗を恐れない。恐れるわ。失敗は怖えよ。なのに、もうとにかく俺恋愛が、このボタン押したくてしょうがない。ごめん。テンション下がんないで。好みの男性ってどういう人？今聞くことじゃない。あのさ、ええの後にこいつ何言ってんだみたいなことになったらね、わ、それはそれで面白かったかもしれない。そうですね。うん。やっぱり年上で。うん。そうなんだ。優しくて。ほうほう。お話が。面白くて。なるほど。かっこよくて面白いね、女の子。この子面白いね。なるほど、理想が高いんだね。いえそんなことは。やばい。え、だって優しくて面白くてかっこいいんだよ。そうです。やばい。なかなかいなさそうだよね。そんなことないと思います。やばい。あぶねえ。これ、ね、ワンチャンあっ
ったらこれテンション下がってたよ、あんこちゃん。これマジ危なかったからね、マジで。これ中田さんにね、感謝。中田さん、なんて危険なね、選択肢を俺は選んでしまったんだ。お試し期間とか言いながらも、僕の彼女。彼女か。先輩、どうかしましたか？ん？ああ、その、いろいろ中田さんのことが気になって。どんなことです？ん？うん、例えば、中田さんは、キスしたことある？もう攻めるね。キスですか？あの前にあのなんだっけ、女の子ね、ちょっと前の転校してくる前の学校ではね、女子校でそういうのがあったとかなかったとか。うん、ないです。あ、ほっぺにされたことはあります。そうそれって女の子にされたんだよね。ほっぺだよね。はい、ほっぺたです。どんな感じだった？どんな感じって。俺のテキストを読むのがね、ためらわれるわ。あー、そのキスってどんなって、その説明しづらいです。そうか。先輩。ん？試して。あ？あの、試してみればいいと思います。これ言わせちゃうか。女の子に言わせちゃうか。え？試す？すごいアングルだね。あーみたいな感じの。あ、え、今ここで？中田さん。先輩、早く、願いです。柔らかい。どうでしたか？え、そうだね。説明しづらいかも。やっぱりそうですよね。そうだね。あ、その。なんていうか、ありがとう。いえ、私、嬉しかったです。断られたらどうしようかなって。そういえばそうだね、ここでさ、あ、なんか、いや、ちょっと今はそういうのじゃないとか言わなかったもんね。それでは、私、行きますね。え、うんうん、失礼します。キスしちゃったよ、ほっぺだけど。いいのか、こんなことをして。まあいいんだよな。うん、今になってすっごい恥ずかしくなってきたよ。もう行こう。いや、恥ずかしいのはね、中田さんの方だと思うよ。あれ相当ね、恥ずかしい思いしないとね、言えないと思う。いや、すごいね。中田さん、すごいね。やっぱ、何？恋の力ってのはすごいんですかね。愛などいらぬ。よし、じゃあもう一個行こう。これでもう、どんどん連続してアタックして。先輩？あ、はい。はいはい、どうかしたの？もしよ
ったら少しお話できませんか。すごいね、グイグイ来るね。どうしようかな、どうしようかな。だと、いいに決まってんだろ。何言ってんだ。もちろんいいよ。よかった、嬉しいです。大げさだな。すみません、ぶっちゃけ言ってね、難しいのこっからなんですよ。慣れた口調で言うのもなんなんだけどさ。あ、でも多分アタックは一番右に設定されてるって言うけど、虹色に光ってないからこういうところはないんだよね、もちろん。じゃあ運動行こうか。ねえ、なんだろう。あ、テレビでスポーツとか見る？あ、野球中継をよく見ます。最近全然ないもんな、こっち。プロ野球好きなの？パパじゃなくてお父さんが好きなので食事中によく見るんです。なんだろう、あれかな、横浜とかかな。へえ、そうなんだ。ひいきのチームとかある？名前はわからないんですけど、しましまのユニフォームのチームをいつも応援してます。うわー、なんでや。ここはよくわからないか。で、世間話は違うんだよね。で、ここで、ハイテンションだけど、アタックかけるとね、死んじゃうんで、ゲームが終わっちゃうんでね。で、娯楽とおしゃれがあって、このターンの中には紫色が何かあるね。勉強か。じゃあ、勉強を除くと、食べ物か、エッチか、恋愛か。食い物とかどうですか？ダメか。ねえ、昔からさ、見てくれた方が、はい、またね、今でもかな、また見てくれたのかな、どっちかちょっと分かんないんだけど、嬉しいよね、やっぱりって話なんだ。いや、本当にね。あ、そうなんですか。その昔はさ、俺がもう10割 100% 俺が面白ければそれでいいっていう実況ずっとやってたんだけど、少しずつね、こうやってリクエストとかいただいたりさ、こうした方がいいよとかさ、いただけるのって本当に嬉しい話だよね。でもね、まあそれに甘んじず、どれでしょ、どこ行こうかな。それに甘んじずに、やっぱ俺が一番楽しいみたいなことをやっていきたい。おっと、うまくないな。やっていきたいなと思ってます。ですか、先輩。差し当たってちょっとビータはなんかいじくれるのかっていう情報をちょっと教えていただきたいですね。改造とかはなしでお願いします。そうなんですか。ちょっと調べたんですよ、少し前にも。情報がね、あんまり載ってなくて、もしかしたらダメなのかもしれないね。よくわからないね、人が多いと思うんだ、実況についてなんて。いえ、私の方こそ、すみません。ごめんね。もう全然わかんない人は本当にすみません。この話題、意味、全然わかんないでしょうけど。あ、しまった。あ、大丈夫。見てください。ここですよ、ここ。4ターン目。ここをね、俺ずっと温めてきたんですよ。これ絶対行動が入ってると思うんだけど、二度目の恋愛行ってみる？自信はね、あんまりないんだけど。でもね、下手に行動がね、入ってるともちょっとわからないんで、安牌？これが安牌なのかよくわかんないんだけど、ちょっと行ってみる。中田さんって自分の体で、やっちゃったかな。自分の体でですか？気に入ってるところとかない？リフフ。そうですね、自分では目が気に入ってます。いいか、あんこちゃん、絶対にお前はコメントするな、どこが好きとか。へえ、そうなんだ。どれどれ。お、悪くないぞ。目か。あ、
おお、目と目が合う瞬間。恥ずかしい。ああ、目閉じたら見れないよ。すみません。許してください。おお、テンション上がってきた。ごめん、テンション上がんなかった。ごめん。マジか。お姉さんテンション上がんない、これで。あー、お姉さん強いね。じゃあここはアタックで、逃げます。さえちゃん。お、さえちゃん言い出したぜ。僕の彼女なんだよな。彼女か。うん、実感が湧かないというか、なんていうか。どうかしましたか？え、ああ、ごめん。ちょっといろいろ考え事しちゃってた。そうなんですか。それでは、お邪魔しても悪いので、私、そろそろ行きますね。ああ、そうか。うん。またお話ししてくださいね。惜しかったね。テキスト上だと結構自信あったんですけどね、テンション上がんないか。ねえ、なかなか難しいね。まあ、焦ることないか？いや。正直ね、このゲームね、あんまり時間設定は設けられてないんですよ。ねえ、こういうさ、爆弾強制イベントとかもあるんで。こうやって会話を重ねるごとに多分ヒントが増えていくんだとは思うんだけどね。よし、じゃあどんどん行こう。どんどんやろうぜ。で、27分。今回はちょっと35分ぐらいになっちゃうかな。パパッと行こうか。よし、中田さん、あ、先輩、もう一回やらせてくれ。勝負させてくれ。はい、もちろんです。何のご用ですか？アタックをね、かけたいんですよ。ご用ってほどじゃないんですけど、あなたにね、アタックかけたいんですよ。あ、これまずいんじゃねえの。これ勉強さ、テンション落ちんじゃねえの。先輩はミヤちゃんと一緒に勉強とかするんですか？え、バカ兄弟だからしないじゃん。勉強は全くしないね。そうなんですか？宿題を手伝わされることはたまにあるかな。ひでえ妹だ。そうなんですか。全く困ったもんだよ。でもなんだか素敵です。そうかな。はい、いいな、ミヤちゃんは。おう、はい。で、ここでまたよくわからないと。で、世間話ではない。よくわからない。じゃあもう一回勉強行ってみようか。よし。まあ当たったけど、どうなんだろう。最近漫画付きの参考書って増えたよね。へえ。そうですね。やっぱり読みやすいので、私としては助かります。あのね、俺の時代だとね、また年がバレるかもしんないんだけどね、萌え探っていうのがあったんだよね。買わなかったけど、やっぱ恥ずかしくて。まだ出始めでね、ガチオタ推奨だったと思うんだ、あの頃ってまだ。あの時にね、買う人がいたら多分それは猛者だろうね。で、勉強ってやってきた？じゃあ運動、よくわかんねえな。運動、自分運動いいっすか？うん、ダメか。最近ちょっとまた、何ですか先輩？楽器をね、触ったらね、やっぱ面白いね。ずっとちょっと触ってなかったんだけど、楽器を触ると実況ができなくなるんで。そうなんですか。そう。だ、ほんの数分ちょっと触ったんだけど。すみません、よくわからなかったです。本当に面白い。またね、どっかで。いえ、私の方こそ、すみません。ちょっとどっかで弾きたいなと思うんだけど、話題が良くなかったか。いいんだ。ここが大事。ここが一番大事。行動、今度やってみよう。よし、
これで上がるはず、多分ね。よし、中田さんの手って小さいな。宮よりも小さい。あ、本当に。よし。どうかしましたか？あのですね、ちょっと手を見せてくれない？ぎゅ手小さいよね。うん。その。ああ、嫌だったかな。それいきなり握られたらな。そんなことはありません。大丈夫です。そっか、よかった。先輩の手は、すごく大きいですね。ははそうかな。よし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 、来た。ここはやっぱ安牌だよね。さすがあんこちゃん、二度目は外さない。先輩。はい、どうかした？そのもしよかったら一緒に。あのさ、今なんかテキストおかしくなかった？どうしかしたって見つけたぞ、俺。見逃さなかったからな。ああ、一緒に帰ろっか。はい。昔ね、無言で一緒に帰ったんだよね。今回どうですか？大丈夫か？こうして中田さんと帰ることにした。頑張れ。日が落ちるのが早まってきたね。あ、そうそう、それでいいんですよ、世間話で。え、あ、いや、最近ますます日が落ちるのが早くなってきたよね。こっちはまだまだ日が長いですね、暑くて。そうですね。真夏に真冬のゲームやってるからね。うん。あ、ダメか。梨のつぶてか。お、しよしよし、頑張ってるぞ。中田さん、どうかしたの？何がですか？あ、いや、なんだか無口だし、何かあったの？それ前、あなた方前からそうだったでしょ。そんなことないです。あ、そう？中田さん、なんか考えてるんだろうな。口にできないだけで。あ、お、来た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 。ん？どうしたの？手をバカ野郎、お前バカ野郎。おーいおいおいおい、頑張って。中田さんも頑張って。そうじゃないんだよ、この野郎。もコントローラーをね、ギーギーと握りしめる R だよ。どうしたんだろう、中田さん。あんまり喋らないし、落ち着かないし。そこまで分かってんだったらさ、もうちょっと気聞かせろや。まあ俺が言えたことじゃないんだけど。いや、でもね、怖いと思うんだよ。何か感づくけど、正解がわからないって怖いじゃないですか。もう着いちゃったね。どうする？どこか寄り道でもする？していけしていけ、ファミレスとかでもいいから。あ、どうかしたの？今日の中田さん、いつもと違う感じだけど。あんこちゃんもね、会話の時とは随分違う感じがするぜ。私、その行きたいんですけど、今日は。ああ、そうか。なんかあるのかな？それじゃ。また今度。一緒に帰る？そんなにかしこまらなくても大丈夫だよ。それじゃあね。はい、失礼します。
いやー、ゆっくりじっくりだね。ほんと言葉通り。こうして中田さんと一緒に帰った。今日の中田さんはいつもより落ち着きがなかったな。あ、もしかしてトイレでも我慢してないのかな。言ってくれればいいのに。おい、梅原呼んでこい。梅原に腹パンとビンタのね、注文してこようぜ。遠慮深い子だな。テテオって何のことだ。もうやだこの子、ついていけないよ。よし、それでもグイグイって今言ってくれたからね、よかったけどさ。ニーニー、顔がデレデレしてるけど何かあったの？ちなみに俺3回目のアタックって成功させたことないです。会話がね、まだ全然そんなできる余裕がなかったんだけど、今回できるのかな。何日か日またいで好きの方に行かなければ、そっちもねチャレンジしていきたいなと思うんだけど。じゃあ今回はこれで終わりです。長くなっちゃった。ご視聴ありがとうございました。